私は彼と結婚します。ぜひ、私たちの結婚式に来てくださいね。自衛官である夫の浮気が原因で、離婚した私がある日、仕事を終えて実家に帰ると、そこにはなぜか義両親が訪ねてきていた。どうしてお父さんとお母さんが？ああ、おかえり。ちょっと見てもらいたいものがあるんだ。私に気づいた父がそう言って、一つの封筒を渡してきたので確認すると、え、何よこれ。差出人の名前は元夫の浮気相手の名前が書いてあり、それは元夫と愛人の結婚式に私を招待するための招待状だった。一体どういう神経をしているのだろうか。招待状というより挑戦状じゃないか。わけがわからない。わしたちには息子から同じものが届いていたよ。どうやら義両親は元夫からの招待状が届き、私のことを心配して訪ねてくれたようである。あまりにも予想外の出来事に頭がパニックで混乱していると、その様子を見ていた両親は激怒し、声を荒げた。うちの娘をここまでバカにするとは許せない。本当よ。一体何を考えているのかしら。両親はそう言っていたが、ふと父は差出人の名前に気づき、意味ありげな目で見ていた。父に何か策があるのかと思い、私が首をかしげていると、この結婚式には私たちが行こう。ええ、そうね。暴れてくるわ。いつもは温和な母までが、にやりと笑って話す姿には、娘の私でさえゾクッとするものを感じていた。これが身勝手を極めた男に対する復讐劇の始まりだったのだ。私はカナ、27歳で教師をしている兼業主婦で、夫の浩平と二人で暮らしている。私と浩平は今時珍しくお見合い結婚だった。それには理由があり、まずはその経緯から話していこうと思う。私は大学を卒業して23歳になる年に就職した。今日からここで働かせていただきます。よろしくお願いします。私が挨拶をすると、50歳ぐらいの女の先輩が私に笑顔で近づいてきた。私があなたの教育係になったから、これからよろしくね。はい、こちらこそ、ご指導よろしくお願いします。そんなに緊張しなくて大丈夫よ。ゆっくりと仕事を覚えていったらいいからね。私の他にも何人か同期がいたが、すでにどの先輩教師が誰の教育係になるのか、あらかじめ決められていたらしい。私の教育係となった先輩は、とても朗らかで優しい雰囲気の人だったので、ほっとしたことを覚えている。先輩は教え方もとても丁寧で、時に厳しくもあり、わかりやすく指導してくれたので、私も仕事を覚えやすくて助かっていた。かなさん、授業の準備もちゃんとしててすごいわね。生徒への接し方もバッチリだから、この調子で頑張ってね。先輩の指導のおかげです。本当にありがとうございます。この調子だと、教育係が必要なくなる時も近そうね。私としても安心だわ。そんなことを話す先輩の姿からは、私の仕事ぶりを認めてくれていることが伝わり、とてもありがたいと思っていた。それから3年後、私が26歳になった時、先輩から話があると声をかけられた。かなさんは真面目で可愛いから、私は大好きよ。はは、ありがとうございます。それでね、プライベートな話で申し訳ないんだけど、かなさんって今お付き合いしている男性はいるのかしら？え、今はいませんが、どうしてですか？まさか、そんなことを聞かれるなんて思ってなかったな。予想外の話に
私が驚きながら質問に答えると、先輩は少しほっとしたような顔で話を続けた。それはよかったわ。私さっきも言ったけど、かなさんのことが大好きなのよ。だから、私の息子に会わせてみたいと思っていてね。先輩の息子さんですか？うん、そうよ。公平って言って、今は29歳だから、かなさんの3つ年上ね。きっと2人はお似合いだと思うのよ。はあ、そうなんですか。突然の話に私は思わず戸惑ってしまった。いきなりの話にすぐに返事することもできず、どう答えようか考えていると、もちろん交際や結婚を強制してるわけではないのよ。かなさんが公平を気に入らなければ断ってくれてもいいのよ。もちろん公平からも同じだけどね。えっと、つまりまずは顔合わせしてみようってことでしょうか。そうなるわね。一度顔合わせをして会ってみてほしいの。その後のことは二人で決めてくれて大丈夫だからね。それでしたらわかりました。ぜひ一度お会いさせてください。こうして私は先輩の紹介で先輩の息子と会ってみることになったのだ。そして顔合わせの日を迎えた。はじめまして。お母さんの後輩のカナです。公平です。今日は母さんが無理を言ってごめんね。いえ、大丈夫ですよ。浩平さんと会ってみての第一印象は、先輩の息子なだけあって、真面目で優しそうな好青年って感じだった。そして私は、趣味の話や休みの日の過ごし方など、いろんな話を楽しんでいた。浩平さんって面白いですね。かなさんだって同じだよ。それに聞き上手だから安心して話すこともできるから助かるよ。そんな感じで、私たちは意気投合。交際に発展するまでにあまり時間はかからなかった。そして私たちが交際を始めてから半年後には、かな、俺と結婚してください。君のことを一生幸せにするからね。浩平さん、嬉しい。よろしくお願いします。こうして私は先輩の息子と結婚することになった。先輩の息子と夫婦になったこの瞬間から、先輩は私の義母となったのである。義母は私たちの結婚をとても喜んでくれ、義父は私と夫を引き合わせた義母のことを褒めた。だから私は義両親とも良好な関係を築けたので、夫と結婚してよかったと、この時は思っていたのだ。それから1年が過ぎ、夫との仲も良好で、夫婦で穏やかに生活していた。そろそろ子供もできるといいな。そんなことも考えていたある日、公平の様子が変わってきた。なあ、かな。新しい上司が言ってたんだけど、夫婦だからってずっと一緒に動いていたら息が詰まることはないか？急にどうしたの？今までそんなことを言ったことなかったじゃない。いや上司の話を聞いてると、結婚してても自由に動けてるみたいだから羨ましいって思ってさ。そうなんだ。でも別に私たちだって一人の自由時間はちゃんとあると思うんだけど。夫の仕事は自衛隊なのだが、最近配属先の上司が変わったようだ。今まで夫はこんなことを言わなかったのだが、上司とはどんな話をしているのだろう。ただ、少なからず夫の心境を変えるきっかけになったことは間違いない。変化が顕著に現れるようになったのは休日のこと。今までは一緒に行動をしていたのに、徐々に夫が一人で外出するようになっていった。いくら上司の言葉とはいえ、夫婦の過ごし方は仕事とは何の関係もない。上司夫婦は上司夫婦。私たち夫婦は私たち夫婦の形があるはずだ。
それは夫だって分かっていると思うが、あまりに影響を受けすぎていて、何かがおかしいと思わざるを得なかった。ねえ、浩平さん。どうしてそんなに一人で外出がしたいの？私と一緒だと困る理由が何かあるの？夫の行動があまりにも怪しいため、私は思わず理由を聞いてしまった。すると夫はめんどくさそうな表情をして、ゆっくりと話し始めた。うるさいな。もういいや。一人で出かけてたのはデートの邪魔をされたくなかったからだよ。え、デートってあなた、まさか浮気してたってこと？ああ、そうだよ。上司の娘で綾乃って言うんだ。お前より若くて美人なんだぜ。何よ、それ。信じられない。浮気されていたことにも驚きだが、全く悪びれずに笑いながら話す夫の姿にも驚いてしまった。それだけで終わらず、夫の驚くべき行動はさらに続いた。まあ、綾乃といる方が楽しいしな。お前はもう用済みだ。これ、離婚届に記入しておけよ。じゃあな。そう言って夫は離婚届を置いて一人で出て行ってしまったのだった。こんなことってひどい。あまりの出来事に私はショックを受けたが、職業柄揉め事を起こしたくなかった。だから仕方なく私は夫と離婚することを決めたのだ。夫と離婚することを義両親にも理由を添えて説明すると、義両親は申し訳なさそうな顔で私のところにやってきた。この度は、うちのバカ息子が本当に申し訳ない。まさか、あの子がこんな裏切り方をするなんて。私が引き合わせたばっかりに、かなさんに辛い思いをさせてしまってごめんなさい。義両親はそう言って深く頭を下げてくれて、義母の方は自分もショックを受けながらも私のことを気遣って謝罪してくれているようだった。お父さんやお母さんは悪くありません。悪いのはすべて浩平さんですから。私はそれだけ伝えて実家へ戻ったのである。かな、大丈夫か？あまり大丈夫じゃないかも。でも、お父さんやお母さんが謝ってくれたから。そうなのね。とりあえず今はゆっくりしていなさい。実家に帰ると、両親はとても心配そうな顔をして、私のことを気遣ってくれた。今はそっとしておいてほしいし、義両親のことも伝えると、両親は私たちの気持ちを汲んで黙って見守っていてくれることになったのである。そんなある日、いつものように仕事から帰ってくると、いつもと違った光景が目の前に広がっており、とても驚いた。え、お父さんとお母さんがどうしてここに？そこにはなぜか義両親がいて、両親と何か話し合いをしていた。かな、おかえり。ちょっと、これを見てくれないか？父は私に気づくと、すぐに一つの封筒を渡してくれた。え、何よ、これ。差し出された封筒の差出人は、綾乃となっており、元夫を奪った愛人の名前がそこにはあった。さらに驚くべきことに、その中身は結婚式の招待状であった。私と浩平は結婚します。結婚式にはかなさんもぜひ来てくださいね。こんなものを送ってくるなんて、信じられない。あまりに予想外なものを渡されて呆然としていると、義両親も同感だと言わんばかりにうなずきながら話し始めた。わしたちの方には、同じものが公平から送られてきたよ。本当に信じられないわよね。あの子ったら一体何を考えているのかしら。義両親に招待状が届くのは
おかしいことではないかもしれない。ただ、私に対してあまりにも不誠実な形で離婚したのに、あっさりと再婚をしようとしていることに、義両親の中で怒りと驚きなどの感情が混ざっていたのだろう。それもあって、わざわざ実家に訪ねてこのことを教えてくれたのだと思う。本当にわけがわからない。こんなことってありえない。あまりの出来事に頭の中がパニックでとても混乱していると、その様子を見ていた両親の表情も険しくなり、突然声を荒げた。ここまでは黙って様子を見ていたが、もう勘弁ならんな。カナのことをここまでバカにするなんてね。そう言って両親は激怒していたが、ふと父は封筒の差出人の名前を意味ありげな目で見ていたことに気づいた。父の仕事は元夫と同じ自衛官だ。それもあり、何か策を思いついたのだろうか。そんなことを考えながら首をかしげていると、この結婚式には私たちが行こう。ええ、そうね。暴れてくるから、カナは安心して待ってなさい。父が力強く話すと、いつもは温和な母までもがにやりと笑っていた。実は母は柔道家であり、その表情と言葉には、娘の私でさえゾクッとするのを感じていた。カナさん、たびたびうちのバカ息子が申し訳ないことをした。このままあいつの思うようにはさせないからな。ええ、そうね。カナさんへの償いをきっちりしないと、私たちの気も済まないわね。お父さん、お母さん、ありがとうございます。義両親も元夫の行動に心を痛めていたと思う。そんな気持ちになりながら、私のためを思って動こうとしてくれているのが伝わり、ありがたいと思った。一体どうなるのかと思ったが、4人にはしっかりと考えがあるはずだ。とにかく、みんなのことを信じよう。私はそう決意して様子を見ることにした。そして迎えた結婚式当日。おーい、カナ、見えてるか？うん、お父さん、大丈夫だよ。見えてるよ。私と父はそれぞれ別の場所からビデオ通話で話している。私は実家で待機し、両親は結婚式場だ。つまり、私が見せてもらっているのは結婚式場の様子だということだ。それにしても、なんだか違和感がすごいわね。そう母がつぶやき、わかりやすいように会場の全体が見えるように映してくれた。その違和感の正体は列席者の状況を見て感じられたのだろう。なぜなら、元夫と愛人の父親の職業関係者、つまりほとんどが自衛隊の人たちばかりで埋められており、親族や友人の列席者が少なかったからだ。いよいよ結婚式が始まるのね。最高だわ。ああ、本当だな。ただ、列席者の違和感など、新郎新婦の2人には全く問題ではなかったのだろう。そう思えるほど、彼らは何も考えずにヘラヘラしている様子が映っていた。そんな状態の中、堅苦しい式が粛々と進んでいき、やがて新郎新婦が両親に感謝の手紙を読むことになったその時だった。その前に、私たちから話があるんだ。新郎新婦にサプライズだよ。そう言って、義父が素早くマイクを持って、厳かに告げたのである。え、父さん、急にどうしたんだ？サプライズって？義父は元夫から見ても堅物な人というイメージがあったのだろう。そんな義父の意外な言葉に元夫は驚いていたが、驚くのはまだ早い。皆さんに話を聞いてもらいたいことがあるので、
ある人たちに来ていただいています。そう言って、義父が会場の後ろを手で指すと、それに合わせて両親が静かに立ち上がった。そこで元夫も両親の存在に初めて気づいたようである。え、ええカナの両親がなんでここに？そう言って義父が最初にマイクを持った時よりもさらに驚いて叫び声を上げたのだ。そんな元夫には目もくれず、両親はつかつかと義父のもとに歩み寄り、マイクを受け取ってスピーチを始めた。私たちは新郎の元妻、カナの両親です。今日は皆さんに聞いてもらいたいことがあります。父が代表してそう挨拶をすると、これまでの経緯を順番に一つずつ話していた。ここにいる浩平君は自分の出世のためにカナを捨てました。そして今何事もなかったかのように上司の娘である綾乃さんと結婚しようとしています。父がそう告げると、会場の雰囲気が変わり、ざわざわと不穏な空気が流れていた。どういうことだ？話が違うぞ。そんな声があちこちから飛び交っていたのだ。きっと周りには嘘の離婚理由を伝えていたんだな。状況から察するに、私が浮気したことにしていたのだろう。それなのに、実際に浮気していたのが元夫であることが明かされたというところだろうか。ただ、父の話は、そんな真実を明かすことが目的ではなかった。さらに父は、話の続きを始めたのである。私の仕事は浩平君や綾乃さんの父と同じ自衛官です。それもあって皆さんにぜひ聞いてもらいたい話があったのです。え、カナのお父さんが自衛官だって？元夫と愛人の父、そして私の父は全員自衛官だ。ただ私の父は他の二人とは所属している部隊が違ったので、仕事上の面識はなかったようである。私は部下たちに平等に接することを心がけていました。だからコネにならないように浩平君には私の職業を伏せていました。ここで父は元夫に職業を明かさなかった理由を初めて説明した。さらに、父が職業を明かしながら話していたことで、周りの人は自分たちにも無関係な話ではないことを察したのだろう。そう思えるほど会場が騒然となっていた。こんなことになったのは綾乃さんの父親にも原因があるでしょう。自分の立場を利用して部下たちに不当な要求や扱いをしていたんですからね。違う。私はそんなことをしていない。父の告発に愛人の父も焦った顔で否定していた。その表情こそ嘘をついていることを物語っているとさえ感じられたのだ。大方、気に入った部下には優しく接して、そうじゃない部下には理不尽な要求を繰り返していたといったところでしょうか。まったく、人としてありえないですね。そう父は愛人の父のことにもはっきりと言及したのである。すると父の様子からその話に信憑性があると感じられたのだろう。愛人の父は周りから責め立てられ、元夫は同僚から詰め寄られて、結婚式場はカオスな状況となっていた。た、頼む。勘弁してくれ。なんでこうなるんだよ。周りから祝福されるはずの場で、それとは真逆の展開となり、元夫や愛人の父はまさかの出来事に頭を抱えてうなだれていた。そんな中、再び義父が父からマイクを受け取り、話し始めた。浩平、お前がやったことはとんでもないことだ。カナさんに対する裏切りや不義理は、とてもじゃないが、許すことはできないな。お前とは絶縁することに決めたよ。
元夫はそれを聞いて何かが切れてしまったようだ。義父の方を振り返り、荒れたように叫びながら近づこうとした。父さん、ふざけやがって。父さんのせいで俺の人生めちゃくちゃじゃねえか。こうなったのは自業自得だというのに、それに気づかず自暴自棄になるなんて。それで自分の父に対してみんなの前で飛びかかろうとするなんてどうしようもない。そう思いながら元夫の様子を見ていると、おやめなさい。元夫の暴走を止めたのは柔道家の母だった。母の華麗な一本背負いで元夫の暴走は止まったのである。お母さん、かっこいい。こうして結婚式はめちゃくちゃになってしまったが、それを見てすっきりした気分だ。それから数日後、私のところに再び義両親がやってきて、私の両親を含めて再び話し合いをしていたのだが、おいカナ、お前ふざけるんじゃねえよ。突然、元夫が叫びながら私のところへ押しかけてきた。キャー、いきなり何の用なの？何の用だと？お前が俺を陥れるために仕組んだことで、こっちは大変なことになってるのに、のんきなことを言うんじゃねえよ。私が仕組んだって何の話よ。そう言って怒り狂う元夫の言葉を聞いて、わけがわからないと思いながら言葉を返すと、元夫はこれまでの経緯を話してくれた。元夫と愛人の父は自衛隊のお偉方に呼び出されてきつい尋問を受け、こってりと絞られたこと、それによって身体を迫られたことを、それをすべて私が元夫を陥れるために仕組んだことだと決めつけて、逆上して押しかけてきたというわけだ。私はそんなことをしてないわ。そもそも、あなたが浮気なんてしたことが問題でしょ。私がそう言うと元夫は、ここで初めて浮気の理由について話し始めた。それは、お前が仕事ばかりで俺の相手をしてくれなかったからだろ。俺のことを大切にしてくれなかったから。そんな子供じみた理由だったの？あまりにバカバカしい理由で浮気をされて責任転嫁されるとは思わなかった。まさか私が大事にしようと思っていた相手がこんなに身勝手な人間だったなんて。ただ残念に思う反面、ここまで来るとすっかり吹っ切れた気持ちになるのを感じていた。ねえ、浩平、もう私の前に顔を出さないでもらえるかしら。ああ、でも慰謝料はちゃんと払ってね。私が冷たくそう言うと、元夫は再び逆上したようだ。おい、調子に乗ってるんじゃねそう言って暴れ出そうとした元夫は、数日前の出来事をすっかり忘れていたのだろうな。え。いい加減にしなさい。あの時と同じように、元夫を取り押さえたのは母だった。たびたび、このバカ息子が迷惑をかけて申し訳ない。本当に、情けないわね。そう言って、義両親も呆れながら元夫のことを引きずって言ってくれたのだった。その後、父から元夫や愛人の父の話を聞かされた。あれから自衛隊のお偉方からお礼を言われたよ。浩平君や綾乃さんの父親のことを話したことはね。そうなのね。それぐらいあの人たちは大変なことをしていたっていうことよね。そうだな。結局、いろんなことが問題視されて、彼らは自衛隊を除隊となったみたいだよ。うわ、それは悲惨ね。どんな仕事であっても誠実さは大切だ。元夫も愛人の父も完全にそれを書いてしまっていた。だから自衛隊を除隊されたことは自分のまいた種でしかなく、
同情する余地はないだろう。また、ある休日、私が家族で出かけていると、ボロボロになっている愛人の姿を目撃した。すると、愛人も私に気づいたようで、私のことを睨みながら近づいてきた。こうなったのも、あなたたちのせいよ。元夫と交際中、私の写真でも見せてもらったのだろう。そうでなきゃ、私が元夫の妻だったとわかるはずがないからな。はあ、私たちのせいって何がかしら。あなたたちが浩平さんやパパの悪口を暴露するから。だから私は浩平さんと結婚できなかったし、パパだって仕事を失っちゃうし、もう最悪よ。それは元夫や愛人の父が招いたことで、私たちを責めるのはお門違いだろう。なんだか似た者同士が結婚しようとしてたのかなと呆れてしまった。もう相手にしてられないとその場を離れようとしたが、愛人に腕をつかまれたその時だった。おい、綾乃さんよ。くだらないことをやってないで、さっさと金を返してもらおうか。突然、こわもての男性が愛人に向かってそう話しかけたので、私も思わず驚いてしまった。そして愛人はというと、どうしてここに？もうちょっと待って。今の彼が必ず払ってくれるから。ね。今の彼って？愛人の言葉に私が首をかしげると、男も首をかしげながら低い声で話し始めた。今の彼って誰だよ。あんたが男といるのは見たことがあるが、その度に男の顔は違っているよな。ああ、いや、その。男にそう凄まれて、愛人は怯えながらしどろもどろになっていた。この様子から察するに、男は借金取りで、愛人は元夫以外にも複数の男性と男遊びをしていたというところだろう。ただ、そんなことは私には関係ない。これから元夫や愛人の父だけでなく、愛人も路頭に迷う生活を送ることになるだろうが、あくまでも自業自得でしかないのだから。その後、私はしばらく義母と同じ学校で働いていたが、新年度に転勤の話があったのだ。ガナさんと働けなくなるのは寂しいわ。でも、あなたならどの学校でもやれると思うから、無理しないように頑張ってね。はい、ありがとうございます。義母と職場が離れるのは、私も少し寂しいと思った。それと同時に、あることを決意した。お父さん、お母さん、私、新年度から転勤することになってさ、いい機会だから一人暮らしをしてみようと思うんだ。そうなのか。カナなら大丈夫だろう。私もそう思うわ。でも体には気をつけて頑張るんだよ。何かあったら相談してちょうだいね。うん、本当にありがとう。私が話すと、両親は快く理解してくれて、私のことを応援してくれたし、その言葉からはいつまでも私の味方だというメッセージが含まれていると感じられた。その二人の気持ちに報いるよう、これから私は健康で幸せな生活を手に入れられるように頑張っていこうと心に誓ったのだ。出産した？そんなの知らねえよ。楽しい旅行中だっていうのに、しつこく連絡してくんなよ。出産予定日の1週間前、いつ生まれてもおかしくないという時期に、一緒に住んでいる夫と義両親が私を置いて海外旅行に行ってしまった。直後破水し、私は救急車で病院に運ばれる。それから無事に出産を終えても、夫とは連絡がつかなかった。ようやく彼が電話に出たのは出産後3日が経ってからだ。私や生まれた子の心配は一切せず、旅行の時間を邪魔されたことについて文句を言う夫。
私が退院日について話すと、さらにとんでもないことを言ってのける。っていうか、お願いだから帰ってくんなよ。帰ってきたいって言うんだったら、ガキをどっかに捨ててからにしろ。父親として、人として最低なことをどうして笑いながら言えてしまうのだろう。そして、私はこんな性格の彼と、どうして今まで一緒にいたのだろう。顔は見えずとも、人を小馬鹿にしたような表情で話している様子が目に浮かぶ。私は絶対に、夫の元に帰ると信じて疑わないような声色だ。はーい、わかりました。棒読みとはまさにこのことかと、驚くくらい淡々とした言葉が自分の口から出てきた。すぐに電話を切り、私はある決意を固めたのだった。私の名前は下田理沙、29歳の主婦だ。結婚3年目にして2歳年上の夫、渡との間に子供を授かった。彼とは知人の紹介で知り合い、交際から順調に結婚まで進んだ。出産を控え、メモリアルドレスやベビー用品などを揃えながら、我が子との未来を想像する。手をつないだり、一緒に寝たり、子守歌を歌ったりする場面を思い浮かべ、私は幸せな気持ちで満たされていた。しかし、私には出産のことよりも不安なことがあった。それは夫が無関心なこと、そして同居している義両親と一緒になって私をこき使ってくることだ。とにかく3人は自己中心的で、少しでも気に入らないことがあったらわざと聞こえるように文句を言ってくる。ご飯の味付け、掃除の仕方、お風呂を沸かす時間などあげていったらキリがない。私の行動すべてが気に入らないのではないかと思うほどだった。つわりで体調が優れず寝ている時でも無理やり布団を剥がされて家事をやれと怒鳴られる。お腹が圧迫されないか心配になるほどの人混みでも平然と連れ出され、何か買い物をしたらすべて私に持たせてきたりした。何か不安なことがあったら何でも頼ってくれ。リサばかりに無理はさせられないからな。妊娠が発覚した当初は協力的で優しかった3人の態度が変わり始めたのは私が育休を取ってからだった。どうやら仕事を休んで収入がなくなったら3人を頼るしかない。つまりは逃げられないと判断されたらしい。最初は嫁と思われていたはずなのが、今ではすっかり家政婦扱いだ。私が重いお腹を守りながら家事をしているところを見て、さっさとしろよ、ノロマと怒鳴りつけてくる。義母はあまり大声を上げることはないが、嫌な笑いを浮かべながら、ネチネチと目の前で嫌味を言ってくるのだ。妊娠中だし、家事するのも大変でしょ？だから私たちと一緒に暮らしましょう。そう強引に押し切られ同居が決まった。家事を手伝ってくれるとの話だったはずだが、今やっているのはすべて私だけ。その上、家事について延々と文句を言われるため、どんどんストレスが溜まっていった。義父は他2人と比べたら言葉で攻撃してくることは少ない。しかし彼は別の方法で私のことを苦しめてきた。風呂上がり、渡るや義母ではなく、わざわざ私にタオルを持ってこさせたり、部屋でしっかり扉を閉めて着替えていたところをわざと開けて覗いてきたり。ああ、ごめん。いるのに気がつかなかったよ。毎回そうごまかされるが、口元がにやついていることから確信犯だというのは明らかだ。自室に鍵をつけることも検討したことがあり、スマートフォンでそれについて調べていたのだが、義父にいきなり怒鳴られた。お前は家族のことを信頼していないというのか？はい、とうなずいてしまいたかったが、そんなことをしたらさらにひどくなるというのが目に見えていた。私は本音が出そうになった口をぐっと塞ぎ、頭を下げることしかできなかったのである。彼に怒鳴られたのはこの一件だけではなく、子供の性別が判明した時もだった。義父は後継ぎのために男の子が欲しいと考えていたらしい。しかし、お腹の子が女の子だということがわかると、ふざけるな！どうして男じゃないんだよ！と、ものすごい剣幕で叫んできたのである。夫も同じ考えだったのか、冷ややかな目で睨んできた。
子供の性別なんて 100% コントロールできるわけではないのに、どうしてここまで責められなければならないのだろう。頭が真っ白になってしまい、何も反論できなかった。それ以来、家事だけではなく、子供についても嫌味を言われるようになってしまったのである。毎日ため息が止まらず、前よりも確実に抜け毛が多くなってきた。体に異変が現れるぐらいのストレスを抱えているのだ。ずっとこの状態だったらお腹の子にも良くないだろう。そう思った私は、渡に里帰り出産がしたいと希望した。しかし、あっけなく却下されてしまう。この程度でストレスがどうのこうの言っていたら、子供を育てられるわけないだろう。お前の心が弱すぎるんじゃないか。毎日何かしら嫌味を言わないという変な義務感に燃えているのかと問いたいくらい余計な一言ばかり付け足される。この調子で無事に出産の日を迎えられるのだろうか。三人が見ていない前で私はこの日何十回目かのため息をついたのだった。朝、まだ寝ていた私は部屋の外がやけにバタバタと騒がしいことに気がつき目を覚ました。そして大きなキャリーケースを持った三人が現れたのを発見したのだ。どこかへ行くんですか？ああ、俺たち海外旅行行ってくるから。いつ出産してもおかしくないという時期に渡がそう言ってきた。俺たちというのに私は含まれていない。夫、そして義両親の三人だ。どういうこと？なんで教えてくれなかったの？いや、だって、お前連れて行くつもりなかったし、お前に相談したって意味ないだろう。どうして？この言葉にはいろいろな意味が込められている。どうして私だけ置いていかれるのか。どうして出産間近なのにそばにいてくれないのか。しかも、旅行の数日前なら何かと対処できるが、この旅行について言われたのは出発当日。突然のことで驚きのあまり何も言えなかった私。出産予定日まであと1週間といったところ。日付は伝えてあったはずなのに、彼らは私について心配するようなことは一言も言わなかった。ねえ、予定日までもう少しなんだよ。私の両親は遠くに住んでるから何かあってもすぐに来ることができないし、誰かに近くにいてもらわないと不安なんだけど。そう訴えても三人は平然とした表情をしている。それがなんだとでも言いたげだ。予定日について忘れていたわけではないようだった。そんなこと今言われても困るよ。俺たちがいたって何かできるわけじゃないだろ。リサさんなら大丈夫よ。そんな。渡は出産に対して私が感じている不安などは一切汲み取ってくれなかった。しかも経験者であるはずの義母まで一緒になってヘラヘラしている。自分の時はどんな感じだったか、どんな気持ちを抱いていたか忘れてしまったのだろうか。とにかくもう行くから、チケットの時間だってあるし、余裕持って早めに行っておきたいんだよ。私のことより飛行機の心配か。渡は邪魔だと言わんばかりに私を押しのけて玄関へ向かう。肩を軽く叩くとかそんな優しいものではなく、それなりの力を込めて勢いよく押してきたのだ。呆然としてしまっていた私は足元に力が入っていないこともあり、よろけて壁にぶつかってしまった。温かい液体が流れてくる感覚。それが足をゆっくり伝っていく。ぶつかったのは背中からだったので、お腹には何も起こっていないが、その衝撃で破水してしまったのである。どうしようと頭が真っ白になる。濡れた服を着替えなければ、タオルを持ってこなければ、と何からやっていいかわからなくなってしまい、その場に立ち尽くすことしかできない。うわ、何してんだよ。早く拭け。それが用水ではなく、粗相をしてしまったと勘違いしたのか、渡は笑いながら言ってひらひらと手を振ってきた。壁にぶつかったことに対する心配や謝罪は何もない。義父は何も言わないが、同じようにニヤニヤとしている。義母は絶対に撥水したとわかるはずなのに何も言ってこない。ぼーっとしてないで早くしろよ。
まあ、俺たちはもう行くから、ちゃんと綺麗にしておけよな。バタンと無慈悲に閉まる扉。キャリーケースを引く音がどんどん遠ざかっていく。今私を助けてくれる人は誰もいない。この子は私が守らなければ、と優しくお腹をさすった。急いで連絡し、救急車で運んでもらって病院に到着。そして分娩室に入った。数時間後。おめでとうございます。元気な女の子ですよ。赤ちゃんの大きな泣き声が部屋中に響き渡る。生まれたての愛しい我が子を汗だくになった私は優しく抱いた。分娩中の記憶はうっすらとしかない。多分、必死なあまり意識が飛びかけていたのだろう。助産師さんの手を握りながら叫んでいたことと、どうにかラマーズ法で呼吸をしようとしていたことだけは覚えている。生まれてきてくれてありがとう。娘への感謝の気持ちと嬉しさが心の大半を占めていたが、ほんの少しだけ悲しみもあった。どうして今ここに渡がいないのだろう。本当なら生きんでいる最中に握っていたのは彼の手だったかもしれない。頑張れと声をかけてくれていたかもしれない。妊娠中の彼の態度からして、きっとこの場にいたとしても何もしてくれなかっただろう。そう思って悲しみを抑えつけるしかなかった。翌日、面会可能時間になるとすぐに両親が来てくれた。どうやら夜行バスに乗ってきてくれたようで、あまりそこでは眠れなかったのか、やや疲れたような顔をしている。でも娘を見ると一瞬で表情が変わった。目がトロンとして口元が緩んでいる。かわいいね。ああ、リサによく似ているな。本当にかわいいな。愛おしくて仕方がないというのが雰囲気から伝わってくる。きっと私も娘を見るときは同じような顔になっているのだろう。リサが生まれた時を思い出すな。ずっと私の手を握って、ありがとう、ありがとうって言っていたわね。その言葉に抑え込んだはずの悲しみが再び溢れそうになってくる。そうか、母が出産する時には父はそばにいたのだ。自分の状況と比べてしまい、気持ちがずっしりと沈む。そういえば、渡さんはどちら？あちらのご両親も一緒に生きているの？彼らがいないことに気がつき、母がそう問いかけてきた。私は口をつぐんでしまう。私を置いて海外旅行に行ってしまった、なんて自分の口で話したら、惨めさや虚しさを再確認して泣いてしまうのではないかと思ったからだ。でも、一人で抱え込むのは限界だった。三人で海外旅行に行っちゃったの。そうつぶやくと、どんどん目の前が霞んでいく。頬を伝った涙が顎から滴り落ち、病院着の襟元を濡らした。両親は息を飲み、それから私の背中を優しくポンポンと叩いてくれた。私の悲しみが伝染してしまったのか、娘がぐずり出してしまう。母があやしてくれている間、私はティッシュで自分の顔を拭いた。連絡もつかないのか。その言葉にうなずいた。救急車の中でも、出産を終えて病室に移ってからも何度も電話をかけたが一度も出ない。今朝も両親が来る前に連絡をしたが、結果は同じ。電話ではなくてメッセージならと思って何通も送ったが、確認した形跡もなかった。当然、義両親とも連絡はつかない。父は強く拳を握っていた。怒りたい気持ちもあるが、赤ちゃんがいる手前、大きな声を出すわけにもいかない。必死に耐えているのだろう。母は腕を組み、深刻そうな顔で床を見つめていた。ようやく彼と連絡がついたのは、出産後3日が経った頃だった。もしもし？ねえ、もう出産終わったんだけど。出産した？そんなの知らねえよ。楽しい旅行中だっていうのに、しつこく連絡してくんなよ。渡の言葉に開いた口が塞がらない。私が黙っている間に、彼は美味しかった食事のことや、有名観光地に行った話などをしてくれる。しかし、そんなことを聞く気になど全くならない。
私や娘のことをすっかり忘れて楽しんでいる様子に、お腹の底で怒りがふつふつと湧いてくるのが分かった。私がいつもよりも低い声で退院日について話していたその時。っていうか、お願いだから帰ってくんなよ。男ならまだしも、女のガキとか騒がしくて邪魔なだけだからな。ひどいことを言う渡の声など、少しでも娘に聞かせたくなくて、スマートフォンのスピーカー部分を手で覆う。怒りが頂点に達し、一気に頭が熱くなったかと思いきや、その後急速に冷えていく。私、どうしてこんな人とずっと一緒にいたのだろう。ああ、帰ってきたいって言うんだったら、ガキをどっかに捨ててからにしろよ。私が一緒に暮らしたいと懇願するとでも思っているのだろうか。余裕たっぷりに言ってくる渡る。自信満々な表情をしているのだろうということがすぐにわかる。はーい、わかりました。今まで出したことがないくらいの沈んだ声、棒読みのセリフ。すぐに電話を切ってあの家から出ていく決意を固めた。そして1週間後。おい、やっと出たな。一体どういうことだ？どこへ行った？渡るから電話がかかってきた。何度もそれを無視し、10回目くらいの着信でようやく出る。出産の時とは逆だ。まああの時、私が電話をかけた回数は倍くらい多かったが。どういうことって、テーブルの上を見てないの？それが答えなんだけど。見たから言ってるんだろ。なんで離婚届なんか。そう、私は退院してすぐに家から引っ越していたのである。その時に必ず目につくように、いつも食事をとっているダイニングテーブルに離婚届を置いてきた。荷物をまとめたりと準備をしている間も、渡ると義両親は帰ってこなかった。今日になってようやく帰国し、それを見つけて電話してきたということなのだろう。彼らはさぞ驚いたはずだ。まさか従順だと思っていた私から離婚を切り出されるとは思ってもいなかったのだろう。なんでって、あなたが言ったでしょ。帰ってきたいなら子供を捨ててからにしろって。私はそんなつもりは全くない。だからそっちにはもう帰らないというだけよ。いいよ別に。ガキの面倒見なくてよくなったしな。むしろせいせいしたわ。プチッと電話が切られる。もう通話が繋がっていない真っ暗な画面を見つめて。もともと面倒見る気もなかったくせに。と吐き捨てたのだった。それから時が経ち2ヶ月後、元夫となった渡るから電話がかかってきた。おい、なんで預金残高がなくなってるんだ。お前が持ち出したのか。いきなり怒鳴られて私は顔をしかめる。そのせいで生活費がないんだよ。早く持ち出した分返せ。勝手に犯人に仕立て上げられ、まくし立ててくるせいで私は口を挟めない。ようやく黙ったところで私は口を開いた。ねえ、どうして今まで家計が火の車にならずにいられたと思う？とんでもない浪費家が2人もいるっていうのに。そう、実は義母だけでなく、彼もなかなか無駄遣いが激しかった。自分ではそれなりに稼いでいると思っていたのか、お金を使いまくる彼を見て、義母も渡るの稼ぎがいいと勘違いするようになったのだ。使ってもまた稼いできてくれるだろう。その考えからどんどん浪費が激しくなっていった義母。しかし、実は渡る一人の給料では家計を支えられていなかったのである。それをどうにかしていたのが私だった。私は隙間時間を使って在宅ワークをしていた。収入はだいたい渡ると同じくらいだったのだ。収入を同じ口座に入れていたことも、義母が渡るの収入を多いと勘違いしていた理由の一つかもしれない。でももう離婚したので、自分が稼いだ分は私個人の口座に入れるようにしていた。その結果、約2ヶ月であっちの財政が破綻してしまったらしい。これを聞いた渡るは上ごとのようにブツブツと何かをつぶやいた。声に力がなく、ノイズが入ってしまい、何を言っているかは聞き取れない。ひどく落胆しているということだけは伝わってきた。ああ、もう一つ残念なお知らせがあるんだけど。
なんだよ。お父さん、あなたとの取引を停止するって。私の父は、渡が仕事で担当する大手取引先の社長なのだ。出産時、私を置いて旅行していたこと、そして普段から私のことを見下してこき使っていたこと、それらを知った父は、その人間性が信じられない。今後仕事でも何か悪影響を及ぼされかねないため、もう取引は停止だ。そう言い放った。そんな、おい、どうにかできないのか。できるわけないでしょ。すべてあなたが招いた結果なんだから。そう答えると、また彼はブツブツと暗い声で独り言を喋り始める。すると、はっという声がした。何かをひらめいたかのような声色に、何かよからぬことでも企んでいるのではないかと身を固くする。そうだ、俺たち、再婚しよう。義理の息子という立場を得れば、今後の付き合いで気まずくならないように取引を続けてくれるとでも思ったのだろうか。浅はかな考えが丸見えなその提案を、私は即座に拒否する。嫌に決まってるでしょ。私のことを見下してくる、金遣いが荒い、そして不倫するような人なんて。どうしてそれを？そう、なんと渡は不倫をしていたのだ。気がついたのはカードの明細を見たから。バッグや女性物の服など、当然私が買ってもらったことのない高級な店で利用されていた。明らかに減り方がおかしいと思った私は父に相談していた。父が雇ってくれた探偵により、私が妊娠している時から他の女性と関係を持っていたことが発覚したのである。何か他に言い訳があるならどうぞ。いや、でもさ、やっぱり片親って子供にとってはかわいそうだろう。父親がいた方がいいんじゃないか。私は耳を疑った。自分が父親である自覚があったのか？妊娠中も出産後も私のことを一切気遣わず、娘のことについて口にしたこともないくせに、腹渡が煮えくり返る。よくそんなことが言えたものね。あなたみたいな人間が父親なら、いない方がずっとマシよ。そう言い放ち、勢いよく終了ボタンを押して電話を切った。そして、そのまま彼の連絡先を着信拒否にしたのだった。父は渡の勤める会社との取引自体を終了させたわけではなかった。取引を続けるには条件がある。担当者を他の人に変えてほしい。提示された条件に、渡の上司は二つ返事で了承したらしい。こうしてあっさりと渡は担当を外された。しかも、彼は会社をクビになったようだ。職務時間に不倫相手とデートをしているのがバレたという。外回りを装って、車用車でドライブに行っていたのがレコーダーに記録されていた。しっかりと日時も一緒に映っていたため、言い逃れはできなかったそうだ。もともとそんなに外回りに行っていなかったのに、ある時期から積極的に行くようになったことに疑問を持った社員がいたらしく、調査対象に至ったらしい。その結果、渡の収入は絶たれてしまった。さすがに無駄遣いができるわけもなく、それどころか今までに買ったブランドのアクセサリーやバッグ、靴を売り出さなければならない始末。数ヶ月後、ある朝、たまたま渡とすれ違ったのだが、別人のような見た目になっていた。王はげっそりとし、結婚していた時はちゃんと手入れされていた髭は伸び放題。目からは光がなくなり、生気がないという言葉がぴったりだ。彼は借金まみれで毎日休みなく働いているらしい。日雇いの工事現場の仕事でどうにか食いつないでいるようだ。もともとそんなに体を動かさないタイプだったので、かなり苦労していそうだ。また、私と住んでいた頃、仕事をしていなかった義両親も、今はコンビニやファーストフード店でアルバイトをしているという。3人とも朝から夜まで働き、家ではほとんど顔を合わせなくなった。たまに会話をすることがあっても、お金についてぐちぐちと文句ばかり。父さんも母さんも、リサがいれば昔のように楽な暮らしができるってずっと言ってるんだ。なあ、頼むよ。再婚してまた一緒に暮らさないか？この話を聞いて、よりを戻したいと思う人がいるのだろうか。
少なくとも私は絶対に再婚などしたくない。彼らが求めているのは私という人間ではなく、私のお金なのだから。リサ、こちらの方は？後ろから私を呼ぶ声がしたので振り向くと、一人の男性が娘を抱っこしながらこちらへ近づいてきていた。そう、私は再婚したのだ。渡るは口をパクパクとさせている。なんでもない。行きましょう。そうだね。体を冷やすのは良くないからね。私のお腹が膨らんでいることに、ここでようやく気がついたらしい。渡るはもう何も言わずに去っていった。その背中からは何とも言えない哀愁が漂っていた。これ以降、もう彼に会うことはなくなった。現場が変わったのか、別の仕事を見つけたのか、詳しいことはわからないが、きっと今でも三人はアクセクと働いているのだろう。いろいろあったが、彼らと決別できて本当に良かった。そのおかげで心から幸せだと思える生活を手に入れられたのだから。私たち結婚するんで、ババアはもう用済みです。ある日、社長の夫が秘書を連れて離婚を申し込んでくる。夫の隣で私を嘲笑い見下す秘書。夫と結婚してもう25年。長年連れ添い、二人でここまで会社を大きくした途端にこの仕打ち。しかも浮気相手は私を普段から見下している秘書である。ここまでコケにされて黙っているほど私はおとなしくない。わかったわ。離婚してあげる。その代わり、慰謝料をたっぷりもらってね。私の言葉に喜ぶ二人。早々に離婚が成立し、会社からも立ち去ることにする。それから少しして、二人は海外で盛大な結婚式を挙げる。社員からは白い目で見られていたが、お構いなしの様子だ。しかし、事態が変わったのはその結婚式から1ヶ月ちょっと経ったある日のこと。仕事を辞めてゆっくりと暮らしていたところに秘書から電話がかかってくる。ちょっとどういうことよ。騙したわね。出るや否や怒声を浴びせてくる。話を聞くと結婚前に比べ夫の態度が変だというのだ。想像通りの展開に私はほくそ笑む。そこで私は夫のもう一つの顔を教えてあげることにした。私はリエ、45歳の女性。普段は夫が社長を務める会社で働いている。社長夫人とは言っても小さな会社なので事務仕事がほとんど。従業員一人一人の活躍がなければ成り立たない状況である。職場の雰囲気自体は悪くなく、アットホームな職場にできていると思う。なので、社長夫人である私にも遠慮せずに話しかけてくれるし、相談もしてくれる。会社の運営自体はそこそこうまくいっていた。そんな私たちには、今年で25歳になる一人息子の優太がいる。大学卒業後は別の会社で働いていたが、最近になってうちの会社に就職した。この会社が今後どうなるかわからないが、もし優太に継がせるなら、一度は外で経験を積んできた方が良いと思ったから。うちの会社に就職してからも特別扱いせず、普通の新入社員として働かせている。できていないところがあれば、厳しく指導するよう同僚たちには伝えてある。私の生真面目な性格を知っている同僚たちは、変に気遣うことはせず、きちんと優太を指導してくれている。日々忙しいながらも、仕事も会社運営も順調にいっていた。
夫の修二と出会ったのは大学生に入ってすぐの頃。田舎出身だが勉強ができた私は都内の大学に進学することができた。しかし知り合いがいなければ右も左もわからない生活に戸惑う日々。おしゃれなわけでもないので周りから浮いているように感じる。そんな感じなので友人もできず、サークルにも入らず、家と講義を往復するだけだった。そのうち大学の図書館の蔵書量の多さに感動し、本好きだった私は図書館に入り浸り、余計に孤立していく。ある日、いつものように講義の合間に図書館で本を読んでいたら声をかけられる。いつも本を読んでいますね。メガネをかけた優しそうな青年がこちらを笑顔で見ている。びっくりして声が出なかった。普段から教授たちや司書さんと話す以外、会話をする相手はいないのだから。学生同士なんて初めてかもしれない。ええ、本が好きなので。隣いいかなと言って、修二は隣の席に座った。どぎまぎしながらもどうしていいかわからず、必死に本に向き合う。だけど内容は全く頭に入ってこない。ちらっと隣を見ると彼も本を読んでいる。メガネで気づかなかったが、長いまつげにパッチリ二重で綺麗な目元をしている。思わずじーっと見ていると視線に気づいたのか、彼がこちらを向く。どうかしましたか？視線がぶつかる。しどろもどろになりながらもどうして声をかけてきたのか聞いてみる。すると彼は照れながらもこう答えてくれた。いつも綺麗な人がいるなって気になってたんです。それが私と修二が付き合うきっかけになった。修二は同学年で工学部に通っているという。話して知ったのだが同郷で住んでいたのも隣町だった。地元話で盛り上がり、もともとおしゃべりが好きだったので、久しぶりに私らしく話すことができた。ほぼ毎日図書館で会い、話すうちにデートに誘われ、帰りに告白された。こんな私でいいのかと悩んだ。他を見れば、おしゃれで可愛らしい女子学生がたくさんいる。りえちゃんといると、僕も僕らしくいられるんだ。そんな私の気持ちを悟ったからなのか、私の手を取って抱き寄せられる。普段は優しく穏やかで、そんな感じはしないのに、確かに男性らしい力強さを体に感じる。嫌な感じはしなくて、私も自然に彼を抱きしめている。言葉にはできなかったけど、それが私の精一杯の返事で、修二も受け取ってくれた。2年生になる頃には、親に黙って同棲を始める。修二と付き合い出してからは、私も自己肯定感が高まり、アルバイトや前々から興味を持っていたサークルを始めたりと、積極的に過ごせるようになった。同性の友人もできる。修二と出会ってなければ、こんなことになってなかったわね。しかし、順風満帆な大学生活を楽しんでいたが、ある出来事をきっかけに、突如終焉を迎える。それは、修二との間に子供ができてしまったこと。このままいけば、出産は3年生の夏頃になる。前期をやり過ごせたとしても、出産育児で休学は必至。親に学費を賄ってもらっているが、決して余裕があるわけではなく、留年なんてできない。父は怒り狂っていた。母も怒っているが、
とはいえ、堕退させるのも気持ちがいいものではないと頭を抱えている。子供を産めば感動すると父親に迫られる。大学を卒業して働き出してからでも遅くないだろうという意見。それも否定できなかった。親は学歴で苦労しているので、私がそうならないよう最大限支援してくれているのだから。それでも大好きな修二の子供を下ろすなんてどうやってもできなくて、修二と相談の末に感動を覚悟で出産することにした。修二の家も余裕はなかったので、二人で大学を中退。その後入籍し、修二が働くことでどうにか出産までをやり過ごした。そこからは節約の日々。まさに貧乏生活。もちろん両親は頼れないので、二人でどうにかするしかなかった。一年発起で修二が事業を立ち上げたが、順調にはいかない。子育ての合間に私ができる事務作業をこなし、どうにか生活できるだけの稼ぎを得られるようになる。二人で苦労しながら切り盛りしていると、次第に仕事が増え、収益も増える。そのうち従業員を雇い、増やせるようにもなり、会社も大きくなる。必死に働きながら育てた優太も大人になり、気づけば結婚から25年が経過している。それでも私と修二はまだ45歳。仕事も従業員に任せられる部分も多いので、二人で旅行をしたりといった穏やかな時間を過ごしていきたいと考えている。結婚式も新婚旅行もしなかったしね。できなかったことはたくさんあるけど、その分今を楽しむだけの十分なお金がある。一方で、実家には感動されているが、母親とはたまに連絡を取り合っている。父は一度言ったら引けない性格なので何も言わないが、年を重ねたこともあって寂しがっているようだ。実は、優太が生まれてからの写真は定期的に実家に送っている。父は密かに楽しみにしているのだとか。そろそろ優太を連れて会いに行ってもいいかもしれない。今なら父も私を許してくれないだろうか。そう言いながらも仕事に追われて時間を作れずにいる。それに最近は年を重ねてきたせいか、修二の手腕も振るわなくなっている。取引先との会合を忘れたり、書類の不備が目立つ。すまん。注意してものれんに腕押し。あれほど好きだった釣りに行くことも最近はないし、やたら仕事のことを心配することも増えた。かと思えば、従業員にやたら怒っていることもある。注意するというよりかは、叱責に近く、私がなだめに入ることも増えた。これが、カレーというやつなのか。とはいえ、私もね。修二もだが、私も昔に比べて判断速度が落ちているのを感じる。昔のようにできないことにイライラする気持ちもわかる。だからこそ、優太が仕事を告げるようになってほしいが、あと5年はかかるだろう。それまではどうにか踏ん張らなければ。だがある日、修二がいきなり新入社員のうちの一人を秘書にすると言い出した。私に相談もなく決めてしまい驚く。どうしたのよ、いきなり。二人の時に聞いてみると、修二はこう言う。優太が引き継いだ時に必要だろう。俺の時には理恵が助けてくれたけどさ。確かに、私は社長秘書の業務を担っている。それがすっぽり抜けてしまうのも考えもので、修二の言うことも納得できる。それなら、
他の子がいいんじゃない？いろいろ知っているベテランの方がいいでしょう。そう言うと、修二は歯切れの悪い返答をする。ああ、それはあれだよ。なんだっけ？どうしたんだろう？まあ、あれだ。それこそ長く続ける子に覚えてもらった方がいいだろう。彼女はパソコン操作も詳しいしね。いぶかしんでいたが、夫の返答に私は納得する。確かに、修二が推している新入社員の先はパソコンに精通しており、うちの業務 IT 化を推進するために採用している。ユータのサポーターとしては理にかなっている。でも、あの子。だが、私には一つ気に入らないことがある。それは、サキの態度。夫や他の従業員の前ではいい子にしているが、私の前では横柄な態度をとる。なぜそういう扱いをされるのかわからない。私に IT に関する知識がなく、業務中の質問が的外れだったりすることもあるのだろう。それでも、社長夫人であるという立場を抜きにしても、あまりに敬意がない。まあ、まずは使ってみてだよ。ダメなら配置転換すればいいだろう。私がしつこいせいか、修二はだんだんと苛立ちを見せ始める。これ以上言うのは見苦しいかもしれないわね。確かに、まずは試してみないとね。修二の意見に賛成すると、気を取り直したのか、笑顔になる。それからサキを社長秘書として配置する。サキの働きぶりは悪くなく、それまで非効率的だった業務も整理されていく。IT 化についていけない社員もいたが、サキはきちんとマニュアルも作成しており、四苦八苦しながらもベテラン社員たちは頑張っている。態度はあれだけど、これで会社の業務効率が良くなるならいいかもしれない。サキのことを認めつつも、やっぱり気になるのはあの態度。私も IT 関連については不慣れなので、質問や確認に行くといつも鼻で笑われる。これくらい早く覚えてほしいんですけど。あからさまな態度に苛立つ。しかし、立場上感情的になるわけにはいかない。何より他の従業員には優しく教えてあげている。彼女自身もいろいろな役割でストレスもあるのだろう。私に当たってしまうのはある種本当の自分を出せている証拠かもしれない。できるだけポジティブに解釈するようにしていた。だが、サキの態度はエスカレートしていく。他の従業員の前であからさまに嫌味を言われたり、私だけマニュアルや説明がなかったりする。ちょっと、どういうことかしら？さすがにやりすぎたと思って注意すると、社長夫人だからってその態度はないと思います。パワハラですし、他の新入社員も引いてますよ。ふと周りを見れば、従業員たちの視線が向けられている。一部の社員は耳打ちでこそこそと喋っている。今までに感じたことのない職場の雰囲気に私はたじろぐ。わかった。ごめんなさい、サキさん。見ての通り出来が悪いから教えてもらえないかしら？そこまで言ってやっと満足したのか、サキは下り顔で説明してくる。仕方ないですね。社長夫人だからって適当にやっちゃダメですからね。何よこれ。悔しさとアットホームだった職場の空気がおかしいことに戸惑いを隠せない。社長夫人だからって威張ったことなんてない。むしろみんなとチームになってやってこれた自信もある。だけど、
最近の若い世代とは文化が違うのも確か。働き方改革や個人の時間の確保が優先される中で、昔のように社員は家族という感覚が通じなくなっていることを痛感している。知らないうちに老害ってやつになっちゃったのかしら。サキと関わっていると少しずつだが積み上げてきた自信が崩れていくのを感じる。負けじと勉強し、サキに嫌味を言われないように奮闘していた。そうして過ごしているある日、私の頑張りは突如裏切られる。ある日の休日、いつも通り家で過ごしていると、修二が散歩してくると言って家を後にした。最近は休みの日は家にいることも多かったので、出かけていく様子に少し安心する。しかし、なかなか帰ってこないので心配していると、修二が帰ってくる。お帰りなさ。慌てて玄関に行き、修二に声をかけようとしたが、驚きのあまりできなくなる。そこには修二と彼の腕に自らの腕を絡めて立っているサキの姿があったから。ちょっと、どういうことよ？すみませんが、もう豊島のババアは用済みなんです。ね、修二さん。それに、うんとうなずく修二。長年頑張ってくれた理恵にも申し訳ないけどね。やっぱり女性は若い方がいいよ。そう言って、サキの頭を撫でる修二。年齢にして親子ほども離れている。怒りもだが気持ち悪さもある。会社のみんなから惹かれるわよ。ゆうたにもどう思われるやら。いいんだよ。俺が社長で、俺の会社だ。自信満々に言う。いいの？私がいないといろいろ大変よ。何を言ってるんですか？ここに若くて有能な社長秘書がいるのに。くすくすと笑う先。ああ、構わないよ。もちろん退職金と慰謝料は払うよ。けじめにね。呆れた。まだ若い先がこんなおじさんに体を許したこと。修二も修二で若い女にほだされて浮かれていること。目の前の二人があまりに馬鹿らしく見えて怒りを通り越して呆れる。修二が最近やたらと外食に出ていたのはこういうことだったのか。てっきり取引先などとの会食とでも思っていたのに。その食事代だってこういう日として経費にしている。結構な額だが、それだけ入れ込んでいるという証拠。そんなに言うなら離婚してやろう。先に馬鹿にされ、長年連れ添った修二に裏切られて黙っている私ではない。いいわ。離婚してあげる。それに大喜びする先。これで社長夫人だ。玉の腰だと騒いでいる。最近衰えてきている修二のフォローも大変になってきている。今後もますます助けないといけないとなると手を引くのが賢明だろう。それにそろそろゆっくり過ごしたいと思っていたのでちょうどいい。そのままバッグ一つを持って家を出る。私が家を出て行こうとすると、サキは私の背中に向かって言う。かわいそうなおばさんね。惨めな余生を過ごすといいわ。お金なら蓄えがかなりあるので、しばらくホテル暮らしでも問題ない。それを知ってか知らずか。その捨て台詞に何も言わず、振り返ることもなく出ていく。その日のうちに記名した離婚届を家に郵送し、次の日には離婚が成立。修二の約束通り、退職金と慰謝料が振り込まれる。
せっかくなので、そのお金で日本一周旅行をすることにした。未練は一切ない。それからのことは、ゆうたの連絡で知る。あの後、二人は海外で盛大に挙式をしたという。当然、ゆうたも社員も引いており、披露宴には誰も参加しなかったようだが、サキは大満足していたという。せいぜいお幸せにね、サキさん。今は北陸新幹線に乗って移動している。昼間っからビール缶を開けて駅弁を楽しむ。うわあ、最高。いい景色を眺めながら飲むビールは最高だ。1ヶ月後、突然サキから連絡が来る。東北、北海道を巡った後に沖縄に渡り、スキューバダイビングやバーベキューを楽しんでいるところだった。もともと会社が軌道に乗ってからはコツコツと投資を続けていたので、余生を遊んで暮らせるくらいの資産がある。まだまだ楽しみたかったから出ようかどうか迷ったけど、なんとなく電話に出てみる。嫌味の一つでも言われるだろうと覚悟して電話に出る。しかし、さきの声は落ち込んでおり、深刻そうに話をしてくる。最近、修二さんがすごく怒りっぽくて、全然別人なんですけど。もともとこういう性格なのかなどと聞いてくる。それを聞いて、私は笑う。そして、夫のある秘密を教えてあげる。知らなかったの？修二はね、若年性アルツハイマーなのよ。そう。修二は若年性アルツハイマー型認知症を患っている。認知症の中で最も多いアルツハイマー型認知症。普通は高齢になってから発症し、感情に進行していく。だが、稀に若くてもアルツハイマー型認知症になってしまうケースがある。発症時期は正確にはわからないが、忘れっぽさが目立ち始めた1年前に診断されている。発覚当時は驚いたし、戸惑った。これから2人の時間を過ごしていこうとしていた矢先のことだったから。誰よりも修二がショックを受けており、家に帰ってから泣き始める。ごめん、リエ。君には苦労ばかりかけて。焦燥した修二は見ていられなかった。もし、リエのことを忘れてしまったらと思うと、怖くてたまらないよ。その夜は2人でたくさん泣いた。大丈夫。私は大丈夫だから。会社のこともあるのよ。できることをしっかりやりましょう。病気で弱気になるのは仕方ない。だが、私たちには100人弱の従業員がいて、彼らの生活がある。それを投げ出すわけにいかない。修二もそう言われてハッとして、社長らしい頼もしい顔に戻る。少しずつ進行していたし、私がサポートしていたので、社長業はどうにか回っていた。社内が混乱しないよう、一部のベテラン従業員以外には知らせていない事実。そして、ユータをうちに就職させたのも隠れた理由の一つだ。少なくとも10年くらいは武者修行として他社で経験を積ませておきたかった。ユータ自身も身内に囲まれたぬるま湯はダメだと感じていたから。だが、修二の認知症により時間がなくなってしまう。そして、これまではどうにかなっていたが、いよいよ人格面にも変化が出てきたのだろう。そもそも真面目で優しい修二が不倫なんて信じられない。きっと判断力が低下しているところに先にそそのかされたのだ。
長年苦労しながらも連れ添ってきたところでの病気で私の心も折れかけた。だけど、これまで一緒に乗り越えてきた絆がある。だからこそ大変だけど添い遂げようと覚悟していたところに先に奪われた。いくら修二が病気といえど裏切られた気持ちは強くて先に丸投げしたのだ。これまで修二の右腕としてやってきており、経営判断も私がしてきたことも多々ある。これから病気が進行していく中で、それをしなければいけないのは先だが、秘書としてはまだ駆け出しだし、経営判断をできるほどの経験や知識もない。だけど、夫婦なんだから二人で乗り越えていかないと。あまりのショックで電話口で何も言わなくなる先。仕方なく私が声をかけてあげると、途端に発狂しだす。騙したわね、このクソババア。これからどうすればいいのよ。そこからは何を言っても返事はなく、一方的に怒鳴り続けているだけなので電話を切る。そのまま着信拒否にする。さて、もう一回潜ろうかな。その後のことは、ゆうた経由で話が届く。病状が進行し、いよいよ判断力がなくなってきた修二は、社長を辞任するしかなくなる。そのまま退職し、その介護はサキが担っている。サキ自身は結婚してから少しして退職しており、収入がない。修二の資産は会社の資産でもあり、現金はさほど多くない。私に慰謝料を払っていることもあり、貯金もわずかだった。それを知らず、当てにしていたサキはさらに発狂したようだった。仕方なくサキがパートで働き、どうにかやりくりしているという。一度復職したいと懇願されたようだが、それまでの経緯を知っている役員たちからすれば、信用がまるでなく、あっけなく不採用となる。修二の認知症も日に日に進行していき、徘徊や移植行為、不潔行為が目立つようになる。人格の変化も強く、あの頃の穏やかで優しい修二は残っていないという。それに振り回される毎日で、サキは随分とすさんでいく。ユウタが偶然サキを見かけた時は、可愛らしさはみじんもなく、ボサボサの髪にジャージを着て、徘徊する修二を家に連れ戻そうとしていた。その時修二は、リエ、今度はどこに行こうか。また図書館に行こう、リエ。と、サキの名前を一切言うことなく、私と出会った頃のような言葉を繰り返していたという。配偶者の認知症を理由に離婚はできない。これからもサキには夫婦としてしっかり修二に連れ添ってもらいたい。たとえ一生元妻の名前でしか呼んでもらえなかったとしても。一方の私は日本一周旅行が終わる頃に会社から復帰を望まれる。修二とサキがいなくなった今、私は社長として会社に戻る。離婚して間もない頃、ユウタに気持ちを聞いたことがある。そりゃ悲しいけどさ、母さんが我慢することもないだろう。ユウタが幼かった頃は仕事も軌道に乗るかどうかで、ずいぶん貧しい思いをさせたことをよく覚えているようだ。でもさ、いくら一緒に苦労したからって不倫はダメだよ。認知症だったからって、その時はある程度判断力はあったはずだよ。だからこそ、息子として許せないよね。裏切られてさ。ユウタの言う通りだ。いくら認知症と言っても、不倫は許されることではない。何より判断力が残っている時に合意の上で離婚したのだから。今は気持ちを切り替えて、
ゆうたを社長として育て上げるために日々奮進している。ある夜、仕事帰りに家に向かって歩いていると、向かいからとぼとぼと人影が近づいてくる。それはまさかの修二だった。神様のいたずらにしてはやりすぎだ。突然の登場に戸惑っていると、修二はこちらにまっすぐ向かってきて鉢合う。修二の面影はあまりなく、ヨレヨレの服にボサボサの頭。表情も一気に老けている。お綺麗な人ですね。すみません、突然。出会い頭に修二は私を見て声をかけてくる。しかし、私のことは覚えていないようで他人行儀な言葉。もうすっかり忘れちゃったのね。でも、本当に綺麗な人だ。私の妻にとても似ているんです。その言葉に涙が出そうになる。修二さん。そう声をかけそうになったところで邪魔が入る。ちょっと、どこほっつき歩いているのよ。修二はまた徘徊していたのだろう。サキが走ってこちらに向かってくる。すみません。私の秘書が呼んでいますので。そう言って、修二はサキの方に振り向く。だが、振り向こうとする一瞬、ぽつりと修二が言った。リエさんに会いたいな。追いついたサキは一瞬驚いたが、すぐにきっとこちらを睨む。そして強引に修二の手を取り、家に引き戻そうとする。その一連の様子に何も言えず、ただ見送ることしかできなかった。修二さん、バイバイ。二人とは違う方向に歩き出す。あの頃の思い出を胸にしまいながら。母子家庭ってことは貧乏ってことだろ。お前、まさかうちに金があるから息子にすり寄ったのか？はあ？ある日、交際期間半年の恋人からプロポーズされた私は、挨拶のために彼の実家へ赴いていた。そこで彼の父に私の父親について聞かれる。父はすでに亡くなっていたので、そのことを正直に言ったらこれだ。事前に話していたというのに、恋人まで一緒になって私のことを罵ってくる。この泥棒猫。なんだよ、俺のことをそんな目で見ていたのか？失望したわ。私が何も言わない。いや、言えないのをいいことに、とんでもないことを次々と並べ立てていった。父さん、貧乏親子はうちで雇ってやろうよ。母親と一緒に家政婦やるって。おお、いい考えだな。家の隅から隅まで掃除してもらうか。好き勝手言う二人を怒りを込めて思い切り睨んだ。おお、怖い怖い。主人に向かってなんて顔をするんだよ。主人ですって？まだ結婚したわけではないのに、まるで所有物のような言い方をされる。親の顔を拝んでみたいわ。そう言われたので、私は母に電話をかけた。その間もずっと二人は嫌な笑顔を浮かべている。まさかその数十分後に笑えなくなるとは知らずに。どうぞ、私の顔でよければいっぱい見てくださいな。私は小林由紀、30歳。私は幼い頃に父を亡くした。それ以来、母の理恵が私のことを女手一つで育ててくれた。母はお金を稼ぐために朝早くから夜まで働き詰めだった。それでも入学式や授業参観、発表会や卒業式などイベントへは毎回出席。運動会の親子で参加する種目では、周りは父親と参加するクラスメイトが多い中、母は負けないように必死に走ってくれたのをよく覚えている。
何も気にしないで。部活でも何でも好きなことをやりなさい。高校生になって部活に入らずにバイトをしようとしていた私に母が言ってくれたことだ。中学生の頃は美術部に所属していて、本当は高校でも続けたいと思っていた。しかし、少しでも家計の助けになるならという私の考えを見透かしていたらしい。そのおかげで私は高校でも部活を続けることができた。そんな母への恩返しをしたい。いい大学に入り、大手企業に就職して楽をさせたいという一心で勉強を頑張り、その甲斐あって大手の商社に内定が決まった。今もそこで経理の仕事をしている。時々母を旅行に連れて行ったり、美味しいものを一緒に食べたりしている。ちょっとでも親孝行ができているのかなと思いたい。同期には結婚している人が増え始めていたが、私はまだ独身だ。しかし、私には社内に恋人がいた。営業部に勤めている歌川健人さんである。彼は私より年上の35歳だ。彼は営業部で頻繁に外回りがあるので、あまり社内で顔を合わせる機会はない。入社してから接点はそんなになかったが、ケントさんの方から声をかけてくれるようになった。どうやら部署の垣根を越えて交流するために開かれた飲み会にて少し話したのをきっかけに気に入ってくれたらしい。そこで連絡先を交換した。最初の頃は仕事の話をするくらいの仲だったが、いつの間にか好きな食べ物、趣味、学生時代の思い出などのプライベートについて話すことが多くなっていった。そのうちメッセージだけでなく電話もよくするようになり、一緒に食事に行った帰りに告白された。こうして私たちの交際は始まったのだ。俺の父さんはすごい人なんだ。俺の憧れなんだよ。付き合う前から彼は父親についてよく自慢話をしていた。どうやら若い頃に起業してから順調に利益を伸ばして成功を収めているという。俺の家は5億円もするんだぜ。めっちゃ広いし部屋も多いし庭もあるし。それに5億円の豪邸なんてどんな感じなのだろう。床とか大理石だったりするのだろうか。お風呂は体がすっぽりと入ってしまうくらい広いのかな。掃除が大変そうだし、ハウスキーパーさんとか雇ったりしているんだろうか。ケントさんの話を聞きながら、私は想像を膨らませていた。それだけ大きな家なら、一人暮らしをせずにずっと実家にいるのも納得だった。付き合って半年が経った頃、彼の方からプロポーズをしてくれた。相変わらず社内では話さないので、私たちが交際していることを知っている人はあまりいない。仕事帰りに食事に行く時などは、会社の近くの公園で待ち合わせてからお店へ向かう。それが秘密を共有しているようで、なんだかドキドキした。プロポーズをされたのは、交際半年記念日だ。その日、ケントさんの様子はいつもと少し違っていた。お店もいつも行くようなところではなく、高層ビルに入っている有名レストラン。オレンジっぽい色の照明のせいかはわからないが、赤くなっているように見える彼の顔。何度もポケットに手を入れたり、そわそわと立ち上がろうとしては座り直す。どうしたのだろうと思ったその時。ユキさん。普段はユキと呼び捨てなのが、急にさんをつけられて驚く。固まってしまった私に、彼は手のひらに乗るようなサイズの箱を差し出してきた。パカッとケントさんが箱を開けると、そこには光を受けてきらめく指輪が入っていた。俺と結婚してください。食事の店もいつもと違う緊張した様子もすべてプロポーズのためだったのかとようやく合点がいく。
記念日だからいつもより特別なのかと鈍い私は勘違いをしていたのだ。まさかプロポーズをされるなんてみじんも心構えをしていなかった私はあんぐりと口を開けたまま動きを停止させることしかできなかった。はい。実際には2分くらいしか経っていないだろうが、体感では1時間くらい経過したのではないかと思うくらい固まっていた後、ようやく私は首を動かしてうなずいた。年齢的にも結婚適齢期だし、それにやや頼りないところはあるが、優しいケントさんとならうまくやっていけるだろう。彼にはめてもらった指輪を天井の光にかざす。まだ婚約という段階ではあるが、もう少し先の未来にある結婚生活に胸を躍らせた。プロポーズから数日後、私の実家へ彼が挨拶に来ることとなった。母親に話があると連絡をすると、何かを察したのか、休みの日をいくつか教えてくれた。その中で、ケントさんと私の休みが重なる日を選択し、会うことになったのだ。いらっしゃい。彼と一緒に家の玄関の扉を開くと、母が出迎えてくれた。緊張と嬉しさが混ざったような、ややぎこちない笑顔。私も彼女と同じ表情をしていただろう。ただいま。お邪魔します。居間に上がると、母が3人分のお茶を持ってきてくれた。私とケントさんが横並び、母がテーブルを挟んでその対面に座る。お母さん、お付き合いしている歌川ケントさん。この間プロポーズされたの。はじめまして。ゆきさんとお付き合いさせていただいています。歌川？名前を聞いて母が驚いたような顔をした。あまり聞かない名字だったからだろうかと私は深く考えなかった。歌川さんのお父様は何をされている方なの？そう質問する母の顔は穏やかな笑顔に戻っている。はい。父は若い頃に起業して会社経営をしており。彼は私に話すときもそうだったが、父親について口にするときはいつも目が輝いていた。希望に満ち溢れた少年のような顔で憧れを語っていて、心の底からそう思っているのだということがありありとわかる。母はうなずいたり、相槌を打ちながら話を聞いていたが、どんどん怪げそうな顔になっていった。最初はケントさんの目を見ていたが、最後の方には何かを思い出しているかのようにテーブルの隅の方に視線をやっていた。しかし彼は話に夢中になっており、その表情の変化に気がつかない。歌川さん、今日は来てくれてありがとう。また今度落ち着いて話しましょうね。はい、こちらこそ。お時間を取ってくださり、ありがとうございました。母は、ケントさんの話が終わると申し訳なさそうに、ごめんなさいね。この後仕事が入ってしまったみたいで。と謝った。結局滞在していたのは1時間半くらいだ。私は彼を最寄り駅まで送って帰宅すると、母にどうしたのかと聞く。実はね。そこで彼の家と母との関係を知ることになったのだった。後日、今度は私が彼の実家に挨拶に来ていた。話に聞いていた通り、彼の家はとても大きかった。3階建てのマンションなのではないかと見まがうぐらいの大きさ。真っ白い壁、大きな窓、きれいに手入れされた広い庭。なんと小さめの噴水まである。ハウスキーパーどころか庭師さんまでいてもおかしくない。やあ、いらっしゃい。よく来たね。玄関先までケントさんの父である高政さんが出迎えに来てくれた。今日は仕事休みだと聞いていたが、髪の毛はしっかりとセットされていて、
パリッとしたシャツを身につけている。社長という立場から急に仕事場に呼び出されることもあったりするのだろうか。家の中に通してくれて、大きなダイニングに3人で腰掛ける。私の家での挨拶の時と同じように、私とケントさんが並んで座り、高政さんが向かい合った。父さん、お付き合いしている小林由紀さんだよ。はじめまして。ケントからよく聞いている。素敵な女性だと話していたよ。豪邸に住む経営者ということで、勝手に厳格なイメージを抱いていたのだが、実際は気さくな雰囲気のある方だった。よかった、と私は胸をなで下ろした。しかし、後に様子は激変する。俺は努力と実力でこの地位を勝ち取ったんだ。話が弾み、用意してくれた紅茶がカップの半分くらいにまで減った頃、高政さんは起業した時の話、それからうまくいくまでの道のりなどを語っていた。ケントさんもそれを聞いて、自分のことのように自慢げに笑顔を浮かべている。そういえば、ユキさんのお父さんは何をされているんだい？高政さんの仕事の話から私の親の話へと切り替わった。隠すことでもないので正直に言う。父はすでに亡くなっていて、母が私を女手一つで育ててくれたんです。ずっと働いていて。はあ？それまでの和気あいあいとした雰囲気はどこへやら、急に低い声で遮られ、室内が冷たい空気に満ちる。何かまずいことでも言っただろうか。思い当たることなど当然ない私は、ただただ混乱するばかり。なんだ、じゃあ貧乏人か。は？今度は私が、は？という番だった。義父になる人だろうが関係ない。あまりにも失礼な物言いだったから、私は声を上げたのだ。母子家庭ってことは貧乏ってことだろ？お前、まさかうちに金があるからケントにすり寄ったのか？先ほどまでユキさんと呼ばれていたのに、急にお前と見下されたような呼び方に変わる。それに、どうしてお金目的みたいな言い方をされなければいけないのか。鼻で笑いながら、私の家のことを馬鹿にし続ける目の前の人間のことが信じられず、私は反論もできずに唖然としていた。何も言わないのをいいことに、この泥棒猫。なんだよ、俺のことをそんな目で見ていたのか？失望したわ。高政さんは愚か、ケントさんまでひどい言葉で責め立ててくる。彼はもう私の家族構成について知っていたはずだ。交際を始める前から父のことは話してあった。それなのにどうして今になって。彼は高政さんに逆らえないようだった。一緒になって私のことを罵倒してくる姿に、私はデート中のことを思い出す。ねえねえ、ケントさんはどこ行きたい？ああ、俺はどこでもいいよ。ユキの好きなところに行こう。あまり自分の意見を言ってこなかった。その時は私の意見を優先してくれる優しい人と思っていたのだが、そういうことではなかったようだ。自分の意見がなくて流されやすいということだったのかと、妙に納得してしまう。父さん、貧乏親子はうちで雇ってやろうよ。母親と一緒に家政婦やるって。ちょっと、何を言って。おお、いい考えだな。家の隅から隅まで掃除してもらおうか。私の言葉なんて全く耳に入っていないのか、好き勝手言う二人。家政婦か。ケントさんは婚約したら自分のものとして私のことを好き勝手に扱っていいという考えらしい。
家事をさせるためだけに私と結婚しようとしていたなんて。数分前まではあったはずの彼に対する愛情が急激に冷えていく。ゲストはこういう人たちのことを言うのだろうか。私は怒りを込めて二人を思い切り睨んだ。おお、怖い怖い。主人に向かってなんて顔をするんだよ。主人ですって？あんたなんかと結婚する気なんてもう私にはない。その口の利き方はなんだ？どういう育てられ方をしたのか、親の顔を拝んでみたいわ。ぷつっと自分の中の何かが切れる音がした。私のことも母のことも馬鹿にするなんて許せない。それにこんな本性を隠していた彼のことを見抜けなかったのが悔しくてたまらなかった。今ここにお前の親を連れてきてくれないか？どうせ暇人なんだろう。早く早くと煽り立ててくる。私は言われた通り母に電話をかけた。もしもし？どうしたの？歌川さんのお家に挨拶に行ったんじゃ。電話越しに母の声がする。優しくて大好きな母のことを馬鹿にされたのが蘇ってきて、私は泣きそうになった。下唇を噛んで涙を抑えるのに必死で言葉が出てこない。お、今つながっているのか？早く来てって助けでも求めてみたらどうだ？何も言わない私に痺れを切らしたのか、高政さんが大きな声で笑いながら言う。それは母にも届いたようだ。今から行くわ。聞いたこともない怒りに震えた声。私に向けられたものではないと分かりながらも、それを聞いて背筋に冷たい汗が流れた。数十分後、ピンポンとチャイムが鳴った。その間、この空間は私にとって地獄のようだった。やっぱり物置の片付けはやってもらいたいよな。料理も作らせよう。まずかったら全部捨てるから。食材を無駄にしないためにも俺らの好みの味付けを把握してちゃんと作れよ。なんてことを好き勝手話し続けている。私は二人と目を合わせないようにずっと下を向き、膝の上で拳を震わせていた。お、来た来た。馬鹿にするように笑いながら、ケントさんが玄関の扉を開けに行く。一度会ったことがある母相手によくそんな態度が取れるなと逆に感心してしまった。お邪魔します。ユキの親の顔が見たいらしいじゃない？どうぞ、私の顔でよければいっぱい見てくださいな。にっこりと笑う母とは対照的に、高政さんの顔からは表情が消えていき、真っ青になっていく。父さん？なんでそんな青ざめて。バカ！この方はな、俺の会社の大口の取引先なんだ。そう。ケントさんがうちに挨拶に来た後に母が語ったのは、高政さんの会社と母の会社とは取引関係にあるということだった。実は母は亡くなった父が経営していた会社を引き継いで社長をしているのだ。気まずくなったのか、視線をそらす高政さんの顔を母がぐいっと覗き込む。あら、どうして顔を背けるの？いつまでだって見ていていいのよ。いや、先ほどまでの偉そうな態度はどこへやら。よく見ると、額がうっすらと濡れている。母の登場で冷や汗が止まらなくなってしまったらしい。挨拶に来て名前を伺ったとき、歌川って言ってたから、もしかしたらと思っていたの。その後お父様の職業の話を聞いて確信したけどね。母は
今度は私の方に向き直った。ねえ、ユキ。あなた、ケントさんの本性が分かった後でも結婚したいって思うかしら？全然。私は迷わず即答する。もう彼への気持ちは消え去った。私のことだけではなく、ずっと私を大切に育ててきてくれた母のことを悪く言うなんて、到底許せたものではない。別れましょう。そんな、待ってよ。俺は本当にあんなこと思っているわけじゃ。思っていなきゃ口から出てこないですよね。たとえ本当に思っていなくて、高政さんに乗っかっただけだとしても、ひどいことが言えるような人とは一緒にいられません。それに、義理の父となるのがあんな人だなんて、絶対に嫌だ。私はプロポーズの時にもらってから、ずっとつけていた指輪を外し、テーブルの上に置く。それを見たケントさんは、膝から崩れ落ちた。母は大きく息を吐いた。呆れている様子がわかる。ケントさん、あなたのお父さんはね、確かにすごいと思うわ。若くして社長になって会社経営をしてきて、それでこんなに大きな家を買って。でもね、その成功を鼻にかけて、どんどん横柄な態度になっていったの。母が言葉を重ねていくのに比例し、高政さんの首がどんどん下がっていく。言葉の重りを吊り下げられていくかのように。この人の息子だって分かったとき、一瞬不安になったのよ。父親みたいな性格だったらどうしようって。挨拶の時は違うと思ったのに。いえ、もう二度とこんなことは言いません。反省します。だから、別れるのは。それを決めるのは私ではないわ。ケントさんが勢いよく私の方に振り向く。その目から捨てないでくれという懇願の気持ちが伝わってきた。だけど指輪を外したのが答えだ。私が首を横に振ると、再び彼はがっくりとなった。歌川さんの会社の業績は傾きかけているのよね。どうやら高政さんは悪い意味で業界内では有名人のようだった。無理な取引をしてこようとする。自分の思い通りにいかないと罵ってくるなど。それで一緒に仕事をしてくれる企業がどんどん減っていったのだという。だからもう、うちの会社との取引を継続させるメリットもないし、ここでもううちとの契約は終了とさせていただきます。待ってくれ。母が宣言すると、先ほどまでうなだれていた高政さんが大声を出した。青ざめていた顔面はさらに色を失い、もはや真っ白である。いや、待ってください。お願いします。助けてください。高政さんは母にすがりついた。消えそうなほど弱々しく細い声だ。悪いけど、私にはどうすることもできない。あなたは何度も気がつくタイミングがあったはずよ。自分が間違っているって。他の会社から取引終了を持ちかけられた時に言われたことがあったんじゃないかしら。あなたの態度をどうにかした方がいいって。それでも彼は直さなかった。自信過剰がゆえに間違いに気がつくことができなかったのだろう。社長という地位を得たからといって、それに天狗になっていてはダメなのよ。それに早いうちに気がつけていたら何か変わっていたかもね。そう言い放つと、高政さんはへなへなと床にへたり込む。私と母は立っていて、高政さんとケントさんは座り込んでいるという不思議な光景。もう何も言わない二人を残し、私たちは足早に歌川家を後にしたのだった。それからほどなくして高政さんの会社は倒産した。どうやら
母の会社との契約を切られたのが大打撃だったようだ。業績を回復させるために高政さんは社員に毎日の残業、休日出勤などきつい労働を強いた。その結果、もともと社長の横暴さに辟易していた社員たちが次々と辞めていったのだ。ケントさんは商社から去って父親の会社の手伝いをしていたが、それでどうにかなるはずもなく。息子一人の手助けでどうにかなるくらいなら、ここまでひどい状況にはなっていないでしょう。あの親子の噂を聞いた母は、やれやれというように肩をすくめながらそう言っていた。こうして会社は倒産。二人は路頭に迷うこととなった。あの5億円の家も売りに出したらしい。先日、たまたま近くを通りがかることがあったが、仲の良さそうな上品な老夫婦が庭で犬と戯れていたのを見た。二人がどこにいるのかは知らないが、どうやらアルバイトをして生計を立てているらしい。商社を辞めたのは彼だけではなく、実は私もだった。もともといつか母の会社で働きたいと思っていたのだが、今回の件で心機一転、環境を変えようと思ったのである。退職日になると、仲良くしてくれていた同期や後輩が花束やちょっとしたプレゼントを渡してくれた。ねえ、営業部の歌川さん、お父さんの会社が潰れちゃったんだって？前に5億円の家を自慢されたけど、もう住んでいないでしょう。そんな会話が耳に入ってきて、私は心の中でその通りですとうなずいたのだった。母の会社で働き始めた頃、娘だからといって甘やかさないわよ。そう笑いながら言っていた通り、母は時に厳しく、だけど優しく業務について教えてくれた。今は仕事始めたてでバタバタしてしまっているが、落ち着いたら母と旅行でも行きたいものだ。今回の件で少し疲れてしまったので、私にはしばらく恋愛はいらないかもしれない。それに上司として母として素晴らしい彼女に恩返しができるように頑張らなければいけないのだから。一体どういうこと？私は15万円振り込んでるのよ。私の娘は都内の大学に進学したため、上京して一人暮らしを始めた。私と夫は毎月決まった日に振り込まれるよう自動で引き落としされる設定で仕送りをしていた。大学での出来事などを頻繁に連絡してくれる娘。最初の方は希望に満ち溢れた明るい声にうまくやっているのだなと安堵していたのだが、ある日電話越しでの声に元気がないことに気がついた。いつも東京に行くときは夫と一緒に行っていたが、私だけで娘のところへ駆けつける。するとそこには見るからに痩せこけた姿の彼女がいた。ちゃんとご飯食べてる？その質問に、毎月3000円仕送りしてもらってるから、毎日100均の缶詰と炊いたご飯ちゃんと食べてるよ。ありがとう。え？その言葉に私は耳を疑った。だって私たちが仕送りしているのはその50倍、15万円だからだ。3000円なんて一回買い物をしただけですぐになくなってしまう。もっと多く振り込んでいるに決まっている。それなのにどうして？心当たりがないか尋ねると、娘はある人物の名前を挙げた。きっとその人が何かしているに違いない。娘のために真実を明らかにしなくちゃ。私は即座に口座を解約して、ある作戦を実行することにした。私は本田京子、48歳。
50歳の夫、正人さんと田舎で2人暮らしをしている主婦だ。私たちには22歳の息子と18歳の娘がいる。息子の亮は都内の大学に進学したため、それに合わせて入学と同時に上京して一人暮らしを始めた。初期の頃は目に映るものすべてが新鮮だったのか、よく都内の景色などを写真に収めてメッセージで送ってきてくれた。よくテレビで見る建物、近くで見るとめっちゃ大きい。行列のできるラーメン屋さん、友達と行ったけど美味しかったよ。キラキラと目を輝かせながら打っていることがありありとわかる文明。私と正人さんはそれを見て楽しんでいるようでよかったと安心していた。1年生のうちは慣れないことばかりでバタバタするだろうからということで、亮が2年生になってから夫婦で時々東京まで遊びに行くようになった。昔はよく迷子になっていた亮が地図も見ずに美味しいお店に連れて行ってくれるようになり、成長ぶりに驚いたものだ。彼は大学卒業後、そのまま東京の会社に就職した。お盆の時期や元旦など、連休がある時にはよく帰ってきてくれる。それに連絡もまめにしてくれるので寂しさなどはなかった。娘のルカも兄と同じように都内の大学に進学した。そして上京し、一人暮らしをしている。同じ学部で友達できたよ。履修登録、ちょっと大変かも。彼女も頻繁に連絡をくれる。メッセージだけではなく、電話もよくかけてきてくれて、スピーカーに切り替えて、正人さんと一緒にその明るい声を聞いてほっとするのだった。ルカが上京してから、亮はよく会いに行っているようだ。今日もお兄ちゃんが来てくれたよ。そんな報告のようなメッセージが届く。二人はずっと仲がいい。心配性の兄と甘えん坊の妹という関係は昔から変わっていなかった。転んで膝をすりむき、大泣きするルカをおんぶして帰ったり、雷が怖くてすがりつく彼女の背を優しくさすったり、保育園で同じクラスの子にからかわれていたところを助けたりなど、ルカもルカで甘えてばかりというわけではなく、好きなおやつを亮に多めにあげたり、誕生日には心を込めて描いた亮の似顔絵をあげたりしていた。幼い彼女が考える最大限のお礼だったのだろう。喧嘩をしているところなどはほとんど見たことがなかった。りょうくんとルカちゃん、本当に仲がいいわよね。うちの子にも見習ってほしいくらい。同じように二人の子を持つママ友たちからはよく羨ましがられていたものだ。お互い中学生や高校生になった頃、いわゆる思春期の時には会話は少しだけ減ったが、それでもルカの悩み相談に乗ってあげたりしていた。そんなしっかりして優しい兄が近くにいるというのは、遠方にいて何かあってもすぐに駆けつけることができない私たちとしても心強い。ルカはおっとりとしていて世間知らずなところがあった。人のことを信じすぎてしまうのである。小学生の頃には親友だと思っていた相手に話したちょっとした秘密が翌日には何人かに広まってしまっていたり、友達から何度かドッキリをかけられたこともあるらしい。あまりにも疑わずに信じ込んでしまったので、なかなかネタばらしができなかったと、後にその人たちが言っていたそうだ。人間関係は自分を映す鏡という言葉を聞いたことがある。
ルカと似たような性格の子が集まってくるので、基本的に彼女が属するグループは穏やかでのんびりとしていることが多かった。しかし、大学生になって上京するとなると、周りの環境がガラッと変化する。今まで接したことがないようなタイプの人とも関わることになるだろう。それが少し心配ではあった。いつもありがとうね。これからもたまにでいいからルカのところに行ってあげてくれるかしら？うん、もちろん。やっぱりちょっとだけ抜けてるところがあるから心配になっちゃうんだよな。彼女の特に心配なところはお金の管理があまり得意ではなさそうなところだった。お小遣いやお年玉を渡しても量よりも使い切ってしまうのがずっと早かった。貯金があまりできず欲しいものがあったら深く考えずに買ってしまう。これ、対戦用だからみんなでできるよね。家族で一緒にするために買ったゲーム。はいこれ。美味しそうなやつがあったからみんなの分も買ってきちゃった。コンビニなどに寄り道し、スイーツコーナーで自分の分だけでなく、家族のためにも何かを買ってきたり。気前がいいというか、なんというか。お金は本当に自分が欲しいと思ったものだけに使いなさい。そう正人さんも私も言い聞かせてきていたが、その後もあまりお金が貯まることはなかった。もしもし、最近はどう？元気だよ。課題が多いし難しいけど、どうにかちゃんとやってる。大学やサークルなどが忙しくなっても、必ず週に1回は電話をしていた。それ以外の時にも、ルカの方から何かいいことがあった時などにメッセージをしてくれている。彼女は口では元気だと言っているが、最近はなんだか様子が違うように思えた。声のトーンが低く聞こえる。忙しくてあまり眠れていないのだろうか。心配になった私は東京まで行って直接会うことにした。平日なので正人さんは仕事の都合で今回は行くことができない。その日の講義は午前中で終わるらしく、午後はずっと家にいるようだった。ルカが住んでいるアパートまで向かい、インターホンを鳴らす。はーい。スピーカーから声が聞こえ、バタバタと足音が近づいて扉が開いた。思わず声が出てしまった。明らかに痩せているのである。中学生の頃から部活でスポーツをやっていたから、もともと細身ではあった。だけど今は、華奢なんて言葉で済むようなレベルではなく、痩せこけているという表現が当てはまってしまうほどだ。課題が終わらなくて、徹夜でもしているのか、目の下にうっすらとクマもできており、笑顔ではあるが、ごまかしきれないような疲れた雰囲気がにじみ出ていた。玄関前で話し込むわけにはいかなかったので、とりあえず室内に上がらせてもらう。そして、ぶしつけかもしれないが、キッチンを物色させてもらった。炊飯器と米びつ、そしてキャスター付きの棚には缶詰が大量に並んでいた。焼き鳥缶、サバ缶、ホタテの缶など、一人暮らし用の小さめの冷蔵庫の中を見ると、多めに炊いたのか、ラップがかけられた白米しか入っていなかった。野菜や魚、肉などはどこにも見当たらない。最後に買ったのはいつなのだろう。野菜室には何のかはわからないが、黒くなった野菜の切れ端が落ちていた。ちゃんとご飯食べてるの？いや、食べられてないわよね。私の言葉にルカが驚いたように目を丸くする。うんうん。今度は
私が驚く番だった。てっきりあまり食べられていないとうなずくかと思っていたのに。毎月3000円仕送りしてもらってるから、毎日100均の缶詰と炊いたご飯ちゃんと食べてるよ。ありがとう。え？彼女の言葉に耳を疑った。遠回しな嫌味とかそういうのでは全くなくて、本当に3000円という少なすぎる金額をありがたがっている様子だ。いや、でも3000円なんて、そんなはずはない。だって、私たちが仕送りしているのはその50倍、15万円だからだ。それを伝えると、ルカは困惑したような顔をした。どういうことなのだろう。きっと私も同じような表情をしている。私が首をかしげたのと同時に、目の前の彼女も同じ動作をした。それって、毎日3食は食べられていないってこと？そうだね。1日1食か2食くらいかな。では、学食に行ったり、友達と食事に行ったりもできていないのだろう。入学したての頃、学食の看板をわざわざ写真で撮って私に送ってきて、見て、美味しそうなのばっかり。食べるの楽しみだな。と言って楽しみにしていたのに。口座の管理は寮に任せていたので、彼にメッセージで聞いてみることにする。仕事中だからすぐに返信はないかもしれないと思ったが、休憩時間だったらしく、すぐに返信が来た。彼が言うには、初めの月は手元に現金があった方がいいと考え、あらかじめ引き落として渡しておいたとのことだ。そのお金で何とかやっていたらしい。通帳はウェブで管理していて、ログインしたらいつでも見られるようにはなっていたのだが、ルカはやり方がわからないと言って見ていなかった。どうやら暗証番号やらパスワードやらに混乱してしまうらしい。そういえば、スマートフォンを使い始めたばかりの頃も、よくわからないと言って困っていた記憶がある。ゲームやウェブサイトのログインパスワードもわからなくなっては再設定するということの繰り返しだった。家賃は毎月自動で支払われていたため、生活すること自体はできていた。ルカも何も言わなかったし、最近は寮も忙しくなってしまったので、あまり会えていなかった。だから気がつかなかったということだった。どうして何も言わなかったの？少ないとは思わなかった？私、お金のこととか全然わかっていなくて、だから自分のやりくりが下手なのかなって思って言えなかったの。がっくりと肩を落とすルカ。友達から遊びに行こうって誘われても、お金ないからって断るのがすごく辛かった。大学の近くのカラオケとか、ショッピングセンターに入っていく人たちを見て、羨ましくて仕方がなくて。一緒に入出金の履歴を確認することになり、ログインしてそのウェブ通帳を開いた。毎月同じ日にきっちり15万円が振り込まれていることを確認したルカは呆然とつぶやく。本当だ。15万円って書いてある。履歴を見ているとお金がない理由が判明した。何これ？そんな。なんと数回にわたって毎月10万円近く引き落とされていたのだ。こちらが仕送りをしている日付を把握しているのか、振込日から決まって2日以内には出金されている。ルカの様子からして、このお金は彼女自身で使っているのではないのだろう。それに、寮も妹の口座から勝手にお金を引き落とすような人間ではない。だとしたら、一体誰がこんなことを。
私がぼそりとそう言うと、心当たりでもあるのか、はっと息を飲み込むルカ。どうしたの？それに気がついた私が尋ねると、言っていいのか迷っているかのように目をそらし、虚空を見つめている。実は、覚悟が決まったのか、ルカが話し始めた。それを聞いた私は、寮に連絡する。今日、お仕事が終わったら、ルカの部屋まで来てほしいの。わかった。そして、夕方になって合流した彼と作戦を立て、それを実行することにしたのだった。娘は大学に入ってから彼氏ができていた。佐島新というサークルの先輩だ。はじめまして、入会希望者かな？サークルに入りたくて届けを書いて持ってきたはいいものの、部室がどこかわからなくなってしまったルカに声をかけてくれたのが彼だった。その後も新はルカのことを気にかけてくれていたという。わからないことがあったら丁寧に優しく教えてくれる彼に惹かれていった。私、新先輩のことが好きです。お付き合いしてくれませんか？そう告白して OK をもらい、交際がスタートしたそうだ。付き合いたての頃はまだお金があったので、二人はいろいろな場所へデートに行っていた。水族館、動物園、新が運転する車でドライブなど、彼はずっと優しくルカのことをエスコートしてくれていた。繋いだ時の手の温かさ、見つめてくる時の優しい目、どんどん彼への気持ちが大きくなった。俺、将来やりたいことがあってさ、その勉強をするためにこの大学に入ったんだよね。真面目な話などもしていく中で、ルカは新のことを完全に信用するようになっていた。それを聞いた私は、普通にいい彼氏じゃないかと感心していた。この時までは、ある日のデートの途中、お金を下ろさなきゃいけないことに気がついたの。そしたら、新先輩が、俺が行ってこようかって言ってくれたから、お願いすることにして。なんだか雲行きが怪しくなってきたような。心当たりがあるとしたら、それしかないかなって。絶対にその人でしょ。私は額に手を当てた。作戦会議中にその話を聞いた亮も私と同じ反応をする。でも、本当に信じられないの。新先輩がそんなことをする人なんて思えなくて、真面目な人だから。私は亮と顔を見合わせた。私や亮が口座を管理していたから、信用できる人にだったらお金を任せても心配ないと思わせてしまったのかもしれない。私たちがしっかりするのではなくて、ルカ本人がしっかりするように、こちらがいろいろと教え込んでおけばよかった。いや、後悔しても仕方がない。今は犯人を捕まえることだけ考えよう。お金が戻ってくるかどうかはわからないけれど、作戦会議の2日後が仕送りの振り込み日だったため、その日に作戦を実行する。私はずっとルカの家に泊まっていた。実行日のお昼頃、インターホンが鳴る。やってきたのは新だった。ルカちゃん、どうしたの？その日はもともと会う約束はしていなかったので、少し不思議そうに聞かれた。前日の夜にルカがメッセージで家に来るようにお願いしていた。新先輩、いつも通り。そう言って銀行のカードを手渡すと、それだけで何を言いたいのか分かったらしい。いつもと同じように、ルカは新たにお金を下ろしてもらうよう頼んだ。もちろんこれは、あえてである。
玄関先で話している間、私は扉の位置からは見えない場所に潜んで気配を消していた。うん、大丈夫だよ。じゃあ行ってくるね。彼はそう答えて歩いていった。このアパートの通路は音がよく響く。足音が小さくなっていくのを確認してから私たちも外へ出る準備をした。新たの行き先は銀行の ATM だ。その近くではすでに亮が待機している。来たよ。電話がかかってきて、新たがそこへ到着したのが分かった。私たちも同じ場所へと向かう。今、カードを入れて下ろそうとしてる。小声の実況を聞きながら娘と一緒に歩く。だけど、彼はもうそこからお金を引き出すことはできない。なぜなら、銀行が見えてきたので、私は一旦通話を切った。するとそこには、警察に取り押さえられた新がいた。その後ろには、亮もいる。先輩。ルカちゃん、これは一体。どうして今こうなっているかなんて、先輩が一番わかっているんじゃないですか。私は強い怒りでその男を睨みつけた。何か後ろめたい気持ちでもあったのか、家に来た時はしていなかったのに、彼は今パーカーのフードを目深にかぶっている。何か誤解してないか？俺はただ君に頼まれた通りお金を下ろそうとして、そしたらなぜかカードが使えなくなっていて。そう。私たちの作戦とはこうだ。まず、仕送りの振込先である娘の口座を解約した。このまま使っていたら、また知らないうちに勝手に引き落とされるということがあるかもしれないと思ったからだ。そして、わざと新たにお金を下ろしてもらうよう頼む。カードが使えないことに慌てているうちに待機していた亮に話を聞いてもらおうとしていた。そこで新が素直に罪を認めず逃げ出そうとしたため、警察に取り押さえてもらったということだ。どうやって口座からお金を引き落としていた？日付的にもルカから頼まれた日以外にも勝手に出金していた履歴があるけど、カードを勝手に持ち出していました。新は最初にお金を盗み始めた頃のことから話し始めた。口座を見て毎月15万円が振り込まれていることを知った彼は、仕送り額毎月3000円になっているみたいだよ。そう嘘をつき、ルカには3000円を渡して、自分はそれよりもずっと多い額を持ち出していた。それなのに彼女は全く疑いもせず、そうなんですね。100均でいっぱい缶詰買えますね。だなんて笑顔で言った。それに味を占めた新は家に遊びに行くたびにカードを持ち出して引き落とし、次に遊びに行った時にこっそりカードを戻すというのを繰り返していたのだ。先輩のところは仕送りっていくらくらいですか？新たにお金を引き落としてもらうようになってから最初の頃、一度そう聞いたことがあった。それに対し新は、みんなそんなものだよ。その中でみんなやりくりして買い物してるんだからさ。ルカちゃんも、ね。と答え、これが普通であるということをすり込ませようとした。その結果、見事に信じてしまったのである。なんてことを？呆然とつぶやいた。ルカの方をちらりと伺っても、下を向いていて、前髪が影を作り、表情が見えない。代わりに下ろそうかって言って、お願いしますって頼んできた時は、本当にバカだって思ったよ。初めて見た時から、ちょろそうなやつだなって思ってたしな。すべてが明るみに出た新は開き直り、そんなことを平然と叫んでくる。だから近づいたんだよ。
優しくしてたのも信用されるための演技だったのにすっかり信じ込んで。行くぞ。あとは署で話してもらう。パトカーに引きずり込まれる背中を私と子供たちは見つめることしかできなかった。ひどい仕打ちを受けたのにもかかわらず、ルカはあの男を罵倒する言葉の一つも出さなかった。拳を握り、うつむいたまま肩を震わせる彼女に、帰りましょう。というのが精一杯だった。後から分かったことだが、新は今回のことが初犯ではなかったらしい。同様の手口で複数人の女性のお金も盗んでいたという。優しくして恋愛関係に持ち込み、信用させてから勝手に引き出す。大学内でルカの他に被害者がいたのかはわからない。しかし、新がいた学部では彼に関する悪い噂が広まっていた。よく講義をサボって遊びまくるなど金遣いが荒い、人にたかる、お金を貸してもらっても返さないなど。本当だとしたら仕送りも遊ぶために使われてしまったのだろうか。サークルは同じだが学部は違ったので、その噂をルカは全く知らなかった。当然ながら彼は警察のお世話になることになり、大学も退学処分となった。これでもう関わることはなくなるだろう。盗まれた額は返ってくることになったようだ。しかし、それまでは変わらずお金がない状態でまともに買い物もできないということなので、私はそのまま数日間泊まらせてもらうことになった。新が連行されたのを見届けて帰宅すると、ぐーっと盛大にお腹が鳴った。あ、私だ。照れたようにルカが笑う。私たちは3人でスーパーへ買い物に行った。野菜、肉、牛乳や卵。私が会計を済ませ、帰宅してから買い込んだ食材を冷蔵庫にしまう。野菜が家にあるのなんて久々だと、ルカは目を輝かせて喜んでいた。私はキッチンに立ち、食事を作り始める。きっと食べる量が減って胃が弱っているだろうから、まずはお腹に優しいものを。ネギ、わかめ、かまぼこ、人参、鶏肉、具沢山のうどんにした。だしの香りがふんわりと広がる。兄弟が実家にいた頃にもよく作っていたものだ。風邪の時など食欲がないと言っていても、これを作ったら匂いですぐに起きてくる。そしてペロリと平らげてしまうのだった。やっぱりお母さんの料理美味しいな。いろいろ落ち着いたら実家帰ろうかな。俺も仕事が落ち着いたら帰るよ。じゃあ楽しみにしてるわね。その頃にはもう少しがっつりしたものが食べられるまでに回復しているといいな。よくドラマとかでお金によって人間関係が壊れる場面があるけど、本当だったんだ。食事を終えてリビングでくつろいでいると、ルカがそうつぶやいた。そうね。だからお金はちゃんと管理しないとね。はい。今回のことを教訓にもっとしっかりとしてもらいたいものだ。お願いねという気持ちも込め、私は彼女のことをじっと見つめるのだった。